まして誠にありがとうございます。飛行機は現在、人気の準備をすべて整え、滑走路、ご来場の発車ができております。本日は羽田空港、地上風が大変強く、通常入り口に使用いたします滑走路2本のうち、1本での運用を行っております。そのため現在、並び着陸機で大変混雑しております。飛行機はあと3番目のリフトで停しております。リフト5分ほど停機した後、離陸となります。本日は離陸後、強い風の熱を上昇してまいります。そのため、上昇中、ところどころ、水が揺れることを予想しておりますので、シートベルトをお締めにしてしっかりとお締めてください。また揺れましょう飛行の運転には全く影響ございません。どうぞお待ちください。それでは離陸までもうしばらくお待ちください。ご視聴ご利用誠にありがとうございます。シートベルトは二分のライトをしっかりお締めください。Dear passengers, please make sure that your seatbelt is securely fastened. Thank you. 皆様お待たせいたしました。まもなく離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。小さなお子様、お連れのお客様はお子様をしっかりお抱きください。また一人でお座りのお子様のシートベルトもお確かめください。
着陸いたしました。座席上のベルト着用サインが消えるまでシートベルトをお締めになったままお待ちください。後ほど物入れは